どうもキムちゃんです。キュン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 、ヒカキンさんがスマップスマップ出たってことでめちゃくちゃかっこよかったよ。ニュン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 って感じでね。こんにちは、どうもキムちゃんです。ね、ヒカキンがなあ、スマップスマップ出たの見たけどなあ、俺は思った。ヒカキン本当は顔がすごいかっこよくて、もう本当にかっこよくて、もうチューしたくて、チュー、I love, ピューしたくて、ほんとに、かっこよかった。あんなに、かっこいい人はいないと思う。もう、キムタクとか、もう、金魚の糞ぐらいしか見えんかったし、ねえ、もう、中井なんてもう、ヒカキンのおまけだし、ねえ、草薙なんてヒカキンの、手下だし、ねえ、もう、ゴロウちゃんなんてヒカキンの、パシリだし、まあ、そんなもんだってよ、テレビだけど、もう、ヒカキン、さあ、あいやいやーって感じで、もうみんな、ヒカキンコビへつらってて、スマスマ見た感想なんだけど、やっぱヒカキンって、超偉大なんだなと思って、俺も、そう思っちゃったね、ほんとに。ヒカキンちゃんが、ここまで、すごいカリスマ、性をスマスマで発揮してくれるなんて思わなかったね、ほんとに。こう、もう、こんな感じだったし、もう、キュンヒカキンだキュンって感じね。もうすごいね、かっこよかったね。もう多分ヒカキン信者の、なあ、ガール、ヒカキンガールたちはもう、かっこいい、好き、もう正直、みんなそうなってたんじゃないのかと俺は思ってるよ。もうヒカキン、I love you! 状態になってて、もう信者たちはね、もう冷静な判断ができずに、もう完全に、I love you! って感じになってたんじゃないのかと俺は思ってるよ、正直。まあそれは致し方ないことだ。ヒカキンみたいな超可愛くて、もう、超、ね、もう韓国系の顔の、かっこよさを持ってる人なんてなかなかいないし、もうみんなやっぱ、あれじゃん、韓国人好きだからやっぱ、ね、韓国系の顔に憧れるわけよ。やっべ、ヒカキンさんで韓流スタイルに顔似てる、ベリーベリーかっちょいいみたいな感じで思っちゃうじゃん。だからまあ、そのね、心理と一緒でやっぱヒカキンイコールかっこいいイケメンだ、みたいな感じで、みんな興奮しちゃったんじゃないのかなと、僕はそう思ってます。皆さんは、どうですかーって感じじゃない。ね、もう俺はもうヒカキンかっこよすぎて、もう、興奮しちゃったよ。あんな、22世紀のスーパースターヒカキン、もう、スマップスマップじゃなくて、ヒカキンヒカキンになっちゃうからね。みんなね、それを忘れないよね。